です。このチャンネルでは最近話題になっている時事ニュースなどをネタに雑談しています。この機会にぜひチャンネル登録をお願いします。それでは最後までごゆっくりご視聴ください。え、なにこの可愛いの。なにこれ。これちょっとねニュースの、はい、あの音声はないんですが、はい、かわいい。これ本物ですよね。これグミガエルっていう。私も最初食べ物かなと思いました。グミガエルっていう名前のカエルです、はい、かわいいね。ちょっと待って、はい、色が、それは色が白いでしょ、それはね。白人ですからね。なんとかって。ちょっと待って。いいですね。うん、はい。はい。雑な話題ということで、はいはい、カエル化現象っていう。はいはい、これ、視聴者の方に、はい、あれですね、うん、これでちょっとっていう。そうですよ。美味しそうですよ、これ。ね。ほんと美味しそう。カエル化現象っていう、はい、言葉が、はい、少し前に SNS で話題になりまして、これどういうことかというと、はい、好意を寄せている相手が、はい、自分に好意を抱いていることが分かった途端、はい、その相手に対して、はい、生理的な嫌悪感を抱いてしまう現象。今まで好きだった相手が、はい、生理的に嫌悪するほど逆の感情になることから、はい、グリム童話に出てくるカエルの王子様に例えて、はい、カエル化現象と呼ばれた。あ、そうなんですか。うん、それはあの自分が今まで好きやな思ってたのに、はい、向こうが好きやでって言うた瞬間に、はい、あ、いい、いいってなるやつですか。そう。あとか、はいはいはい、あるいは、はい、例えばデート行った時に、はい、食い方が汚いとか。あ、そんなのはようありますよ。それで、はい、最近ちょっと、はいはい、話題になった、なんか YouTuber の、はい、女性 YouTuber で、はい、ものすごい炎上した人がいて、はい、なんか、男のこういうところで、なんか冷めるみたいな、はいはいはい、言った人がいて、はい、なんやったかなんか財布を、なんか、飯を食いに行って財布を出しただけで、なんか、冷めるみたいなこと言って、大炎上したんですけど。財布を出しただけで冷める意味がわかんないんですよ。どういうこと意味わからない。全然わかんないですけど。はい、うん、なんか僕もその動画なんか見てないんで。その、男の人がお金出したい、あ、払おうかな、思って、お財布出したはっただけで気持ち悪いんですか、うん、みたいですね。例えば、はい、まあ、その、ある視聴者の方と話してたのは、はい、例えば、女の人がトイレ行ったら、はい、その隙に払っとけ、みたいなのが意味なのかな。いつ払おうが足らないから。いや、そういうことなんですか。まあ、そうですね。払ってくれるのが当然って言いたい女なんでしょ、それは。うん、かもしれないですけど。そんな人にお金払ってもらってるくせに、ね、いつもその人がお金払うの。その人の自由やん。そうですよね。あんたはごちそうさまですだけでいいんやん、そう。あと、その、と思う。プリゼンをもらうのを、はい、その、例えば、いくら何千円かの、うんうん、買い物をして、はい、1万円払って、はい、帰ってくるお札をこの数えるのを 見るのも嫌だとかって言ってましたね、確か。辛い。人って待って、それはね、あれで出てきても間違ってることってありますから。ちょっと意味わからない。ちょっと意味わからない。そう。あれでほら、例えばセブンイレブンなんかで払ってバーンとお札出てくるじゃないですか。例えば、ね、9000円バーンって、あれ、絶対間違いないと思ってるかもしれんけど、あの機械をどれだけ信じられるかですよ。そうですね。もしかしたら、ね。全員ね、あれだと全員考えないんですよね。出てきたらパッて渡してくるんですよ。そう。それとほら、自分で取るじゃないですかね。もう、セブンの場だと。ね。そんな、なった時に、本当かどうかっていうの、店員の前で私やっぱ数えたくなりますもん。だって、そうやないと。先生は別に、彼氏がそれをやってると、幻滅するみたいな感じなんですよね。何じゃあ、男にはもうそんなね、1000円、2000円ぐらいのケチケチしたこと言ってないで、知るかそんなことぐらい、そんなもんぐらいとか言うてほしいって思ってんのかもしれんけど、そういう相手と付き合いたければ、自らを磨けっていうことが、そうなんですよ。じゃあその程度かなって自分で思っとけばいいじゃないですか。そうですね。はいはい。あとはなんかフードコートで、はい。フードコートで。トレイを持って、自分のことをキョロキョロ探してるのを見ると、なんか、あ、ダメだ、ちょっと。フードコートはいいんですね。ね。フードコートいいの？あれ？これを言って炎上した女に、はいはい、マクドを食いながら、はい、なんか、ごちゃごちゃ言う人って、まあ、フードコート自体がダメって言いそうなんです。まあまあ、そう、普通はそうなんですけどね。財布がなんとか、そんなことは、とか言うような女っていうのは、
もうフードコートなんてもう頭から眼中にない人なんですよ。これは言ってた女が、はい、その配信中すでに、はい、あのマクドをね、はい、なんか3人ぐらいでくちゃくちゃ食いながら、はい、そんなこと話してたんで、もうね、残念ながらあのその方々は多分一生あの最上階のね、きっとそういう人たちと知り合いたいでしょ、本当は。まあそうなんでしょう、ね。あのそういうね、タワーの上の方の人たちと、無理ですよ多分。でもチャンネル登録者100万人に近いぐらいの人たち、ね。はいはい、はい、まあお金は持って。あ、じゃあいいじゃないですか、自分でやれば。そうそう、自分でね。自分で全部やってしまえばいい。そうそうそう。だけの話で。私が払ったのがぐらいの女の人ってね。そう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 。そう、それでいいんじゃないですか。まあちょっと小娘系の、まだその、あんまりシャーレのこと知らないんじゃないかなっていう感じやった。でも意味わかんないですね。男に貸すハードル高い。そうだよね。まあね。割とね、やっぱりその昔の、まあ今もそうなのかわかんないけど、はい、あの、デート本みたいなのあるじゃないですか。はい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 。あそこに、はい、その、初めて、その、はい、あの、付き合った彼女を連れてく、そのデートプランとか、多分そういうの読んじゃうと、はい、古いやつなんか特に、はい、彼女がトイレに行ってる隙に会議を済ませておけとか、書いてあるんですよ、実は。で、トイレ行かない彼女だったらどうするんですかね。トイレに行かない彼女をやったら、行くように促すんですか、ね、そろそろ出るけど、トイレどう？トイレ行ってきたら。いいとか言って、え、何言って、え、何言って、ねえとか言って、揉めそうです。相手がキムタクでもダメなの。キムタク自体はね。キムタク、ちょっとわかんないですよね、それはね。キムタクそういうことをしてるんでしょうかね。まあ、キムタクとかわざわざ会計しなくても出られそうですね。あ、そうですね。スケーツ、もうあの、もう、事前にも、ずいぶん前から払ってあるから、っていうことですよね。うん、それはありそうですね。もうそんなレベルじゃなさそうですよね。だからその、会計がどうにかこうの。予約した時点で、あの、10万円のコース2人とかっつって、うん、20万払ったら。そうそうそう、10万、20万、席に払ってやって、で、追加で出ちゃったら、まだ今度あ。で、あの、次もいいかとか言って言いそうじゃないですか。まあ、事務所に請求するらしい。そうそうそう。なる。まあ、そういう感じだと思うので、僕のね、言ってるとあるちょっとお金持ちの先生も、はい、あの、そんな感じでしたね。はい、あの、僕と、はい、おっさんとかもおじいちゃんですけど、はいはいはい、一緒にご飯食べに行くと、はい、大体もう出ちゃいます。普通に。何が出ちゃう？払わずに。ああ、そういうことですね。出ちゃいます。何が出るのかな、もう。みんなで出ちゃう。まあまあ、そうですよね。多分後で払わない。後で払うのか先に払ったのかは、まあ、わかりませんけど、まあまあ、そうですね。でもまあ、そのレベルの男の話じゃないじゃないですか、これって。だから一生懸命ね、月々お小遣いじゃないや。何ですか？給料をもろてるようなね、そういう普通のサラリーマンの方が、明日彼女とデートワクワク、どうしようかなっていう話じゃないですか。そうですね。で、それで、まあ、そんな厳しいこと言うんですか、女の人。そうなんですよ。そんな、一生懸命仕事してきたのに。少し見たときに、はい、なんか、ゆっさんは、はい、なんか、どっか、ファミレスやと思うんですけど、はい、なんか私はセットメニューかなんか頼んだんだけど、はい、彼はなんか単品を頼んで、はい、で、なんか店員に、はい、あの、これはあの、ご飯とかセットがつきませんけどよろしいですかって聞かれたらしいんですよ。はい、それを見てて、はい、彼氏は、なんか多分自分の財布の中身と、その金額を、いろいろ計算して、はいはいはい、いや、もう単品でいいですとかって言ったのに対して、なんかすごいギャラギャラ笑ってたんですよ。あ、それは何言うてんの？みたいですね。あー、まあ別に自分が払うんじゃないんだから、その彼氏が自分の財布の中身と相談して、そう決めたのはそれでいいじゃないですか。そういう状況ってあるのかなと思っちゃうんですよね。まあ、あの、多少余分に財布に入れてくるか、はい、まあ最近だったらほら、カードとか、電子マネーとか払うじゃないですか。いや、例えば今日の予算っていうのがその彼氏には決まっててね、例えば、家賃でこんだけなくなって、あとこんだけで、月末まで、次の給料日まで行かなあかんやんって。で、今日こんだけ使ったら、ああ、もうどうすんの明日だからとか言うのが、もう頭の中に、はってなってるんですよ、きっと。だからそれは先生的にはどう思います、そういう男は。何がですか、そういう風にちょっと、あんまりこう、ハメを外せない男。ハメを外さない外せない。ハメを外せない男。ああ、もう私全然好きじゃないですよ。そうなるで。いや、私は、基本的には、あの、仕事するときとか、そういうときも全力でやりたいで
い。そうなんですよ。遊ぶ時ももう全力で遊びたいんで、もうそのケチケチするの。ケチケチっていうか、別に、なんていうんですかね。もうその考えてる時点で、ラビーさん。こんにちは。こんにちは。こんにちは。うん。よろしくお願いします。そうですね、うん。懐事情、そうですよ。うん、そうなんですよ。恋人の付き合いで懐事情も聞こえます。そうそう。だから、うん、もう、なんていうんですかね、うん。盛り上がりすぎちゃってほしいんですよ、もっと。この彼女と今もこのご飯食べてるっていうこと自体がもう、最高潮にね、楽しすぎちゃって、もうそんな、なんかもう、お財布の中のことなんてね、考えてる余裕なんかないわと。うん、っていう風に盛り上がってない証拠ですからね。確かにそうですね。ええ、で、まあ、もし僕がそうなら、はい、昔の話は、今では、はてなかもしれないですけれど、はい、お金を払おうとすると、私も出すと言ってくれる子多かったですけど、あ、その10万円、30万円。ほら、きっとね、言うんじゃないですか、女の人。ちょっとでも財布を出す、素振りだけでも、そうですね。あれば。そう、あ、いいよいいよ。いいから、ちょっと後で気をつけて、すぐ片付けるじゃないですか。あとね、はい、その時は、もう、羽外しちゃって遊んで、そうなんです次、会う時に、はい。ごめん、ちょっとこの間、疲れすぎちゃったから、今日は、少しちょっと節約しながら、って言うてもいいかなと思って。あ、そうですね。そうです、そうです。だからもうそれだけね、うん、盛り上がって。自宅で遊ぶとかね。そうそうそう、そう、自宅でイチャイチャして遊んでたんですか。だからそういうふうに盛り上がってくれてた方がいいですね。うん、思いっきり。うん、そんなのいいよ、じゃあ今度から私も出すからとか言える女だったらもっとあるかもしれないです。そういう女の方も結婚が近いと。ああ、まあそうですね。男に文句ばっかり言うてるもんですね。そうそうそう。あそこが悪い、どこが悪いとか言うてね。男に文句ばっかり言うてる女って本当に世の中多いんですけど。いや、とか、じゃあ、あんたはね、言えるほどそんなにすごいのかってことになりますからね。そうですね。うん、そうなんですよ。いや、そうそうそう。だから、何ですか？いやいやいや。はいはいはい。いや、だから、何？いやいや、そうもないです。怖いです。圧がすごい。送りつかさせそうだね。そうです、そうです。そういう。海藤さんまだね、22、3なのにね。日本人の奥ゆかしい心を知ってるんですね。やっぱりそういう女性にね、やっぱ憧れるんですよね、そういうね。まあ、そうですね、確かに、男から見て、はい、その、やっぱ理想の彼女像っていうの多少はやっぱりあるんですよ。はいはい、はい。その、もうどうでもいいとりあえず綺麗で、はい、やりまんな女だったら誰でもいいみたいな。そういう方も多少金持ちの男ってそうなりやすいんですけど、やっぱ現実的に考えて、はい、長いこと付き合っていける相手を選びたいわけです。そうですね。お匂い行こうみたいな。そうそうそう。いや、だからまあ、ね。まあ、鬼嫁の方が、はい、家庭はきっとね、円満になると思います。はい、嫁が怖い方が。そうですね。はい、旦那さんが怖いよりね。うん。はい。そうですよ。うん。ただ、その、うん、なんて言うんですかね。自分の立場をわきまえずに男に対して文句言ってる女っていうのは、多分結婚できないと思います。そうですね。はい。っていうか、基本的にね、はい、そんなに文句、自分が好きやなと思って、その女の人もその、デートに行ってるわけですよね。そうですね。で、なんでそこでほな腹立つのかわかんないんですよ。まあ、そうですね。好きで行ってるんでしょ。好きで行って、腹立つって何なんかわかんないんですよね。急にそういうのが、まあ、パッとあるのか、もともとそういう性格なのかもしれないですけど、まあ、蛙化現象っていうのの言葉に、まあ、乗っかってきちゃってるっていうのがあるんですね。はい、怖い。なりなり婚とかも、しね。ありましたけど、初めて海外旅行に行って、はい、いろんな。旦那さんが全然英語が喋れなかったとかね。バカみたいに日本語ばっかり喋ってて、もう全然通じひんかったやんとかね。前に初めて、クラインさん、こんにちは。こんにちは。デートした女の人が、化粧直しに書いて済ませたら、店出るときに食い逃げしてるんじゃないかとか、とその子に。それはね。ああ、なるほどね。食い逃げなんかしてたら追いかけてきますからね。そういうことをされたことがない女の子なんですよね。だから、スマートに会計が済んでたっていう、ね。すごいですね、知らない女の子ってことですね。だから、割となんか純真な、ね、純粋な女の子。今でも、スマホでわー、悪いわーとかやって、そんな、8000円とかやってたかもしれませんもんね。そうそうそう。
時なんですけどね。好感持てますけどね、逆にね。好感は持てるのはきっとある一定の人たちだけです。何すか、それ。一定の人たちなんですか。あんまりお金持ちじゃない。いやいや、違う。男性陣は多分そう思うんじゃないかなと思うんですよ。上智から見たらあざといって思うってことですか。いや、っていうより、はい。なんなんいや、そんなん、払うわって言って、バーンって払っていくのかなって思うじゃないですか。まあ、男性がね。はいはい。いくら女性がそこで払うわって言って、受験に頑張って、やったところで、まあまあでね、いやいや、払う、払う。って、まあ、そうなります。ってなるんですよ。それが、そういう、なんて言うんですかね。で、もうこの彼氏なんかはね、この今日あった後も最後のもうチューしたり何やしたりっていうことを頭の中ですっごい想像してるわけじゃないですか、きっと。そうなんですかね。違うんですか。いや、知らない。いや、わかんないですよ、男はね。それってまだ彼女になってんのか、なってないのかっていう。まあ、なってようがなってまいが、まあ、今そんなぐらい払っとくってってなるんじゃないですかね、と思うんですよ。まあ、いいと思いますよ。はいはい。うん、まあ、基本払っても、僕は払う人なんで、いや別にね、払うか払うのかどちらっていいですけど、私もそんなことでね、嫌いになったりしないですよ。そこはね、だからって言って。付き合ってるも、当事者同士で、まあ、決めることだと思う。そうです。誰がどうせとかっていう筋合いは一切ないと思う。まあ、例えば自分が好きになった人がね、はい、例えばもう、貧乏な物書き、ね、はい、全然売れない小説家とかだったりするじゃないですか。もう全部自分が払いますよ。まあそうですね。そう、もう全然僕、払えない。もう今、もうアパート代の4万8000円払えるかどうか分からへんね。だって、この金、そうだね。今言うて言われたら、よし、分かった、じゃあもういいわと。はい、もうその外に食事に行くなんて、そんなことももうできひんってなったら、私もスーパーとか買いに走って、それこそなんかカレー作れないなんてするじゃないですか。そうですね。まあ、だから結局、当事者の環境なんですよね。そういうことなんですよね。だからね、例えば、ちょっといい企業なんかに勤めてるサラリーマンの男とデートに行った時に、お願いでいい?とかね、一流企業の男が言うたら、いいよって言うて、もう二度と、そう。かもしれないですね。だからそれは結局相手に、相手次第ってことなんで。そう。だから今回炎上したこの YouTuber の、はい。まあ、そういう風な形で言えばよかったんだけど、まあ結局その一緒くたに全ての男に対して似たような同じことではめ込んじゃったんで、まあ反発食らったんだっていうのは思いました。そうです、はい、人によりけりですからね。その相手の状況によってね、もちろん変わってきますからね。やっぱりこの女の子にはどうしても払いたくないっていうやつも、男にしてもね、こんなやつに絶対払ったらやんねん。最初からな、ただ飯食おう思ってきたやろ、みたいなね。状況がもう、やっぱりわかりますよ。なんか怖がりされてるのかとか、やっぱりそういうの感じ取れちゃうと、何ですか、小馬鹿にするって。男の人のこと小馬鹿にする女の人ってやっぱりいるんですか。だからその炎上したやつなんて多分普段からそういう風に男見てると思うんですけど。なんか嫌な生い立ちなんですかね。いや私なんかその男の人の小馬鹿にする。あ、でもね、マクドの食い方汚かった。ああ、そう。なんかそういう風にこう、まあね、やっちゃうっていう人は多分なんかそんななんかやばい人なんかなとか思ったりする。チャンネル登録者多いんであんまこれね。ああ、そうですね。その人のこと。そうですよ。あんまり言っちゃうとね。いいですよ。こっちが炎上しそうなんで。はい。まあそんな感じでしたね。はい。まあ、カエル化現象。はい。まあ先生も、どうですか?そういう、ありましたか?ああ、ほら、もう先生ほら、なんか、初めてデートで映画行った帰りに、男がチョコレートパフェ頼んで、なんちゃら切ってましたっけ?まあまあそんなん食べんの?って思っただけだから、えっていうね。意味わからん情報を取り込んで、勝手に食べるような人より、純粋な子の方がいいのかもしれないですね。まあ、男はそれが理想だと思う。それはそうです。うん。純真無垢な女の子っていうのはやっぱり理想になっちゃいますけど。それはそうです。そんな女の子いませんので。いや、でもやっぱりね。そういうポーズだけでも撮ってくれたらいいかなと思っちゃうんですけど。思うんですけど、例えば私ね、今まで男性経験がして一回もないんです。っていうような、女の人で、もうあんただけが大好きで、大好きですとか言うなった時に男の人やっぱりすごい嬉しいんでしょうね。でしょうね。ね。もう、誰の手にもかかってない。そうですね。女の人で、
もう大好きって言うて、ギュってされたら、もうこの子とも結婚するしかないって思うんですよね。なるじゃないですか。すごいですね、それね。まあ、ただ、ね、その後もっと綺麗な女の人が現れて、浮気に走ってっていう男もいる。まあ、結局それが、まこたんですから。そうですね。まこたんがそれですからね。だから、K 君が。K 君も弁護士になったんですよ。そうですね。いよいよ弁護士になったんですよ。ただやっぱりそういう風な女性のためにはね、男も、先生の妄想ドラマ展開が大好きです。そうです、妄想ドラマが。今日もね、配信中、タクトしてましたからね、収録してるのに。だからね、まこたんなんかは、そういう、だからそういうことで、K 君もね、あくまで頑張ったんです。まあ、そうですね。しかも、皇族のね。そうです。やっぱさすがにね、皇族の方でね、まっさらな女の人ですよ。そんな人をね、嫁さんにもらえるんですから。そうですね。そりゃもう、国際弁護士なのかな、弁護士かわかりませんけど、もういくらでも頑張りますからね。アマテラス、大御神の見事の末裔ですからね。伊勢神宮ですから。そうですよ。辿っていったらそこですからね。でも、そんなとこの子ですから。で、しかも、サラですから。サラって言わないでください。そんな、もう、ありえん。だって、英語で言うとバージン。そうそうそう。それって。だから、バージンロードっていうのを誰が歩いてんねんって話ですから。ねえ、そこら辺、巷で結婚式が開かれてますけど、あそこでこのね、お父さんと、200人もやったような女が、人に切れた女が、シーッとした顔したお父さんと手つんで行くのさ、歩いていくんですよ。あんなに詐欺ですから。ね、それをね、はい、そうじゃない。だからそれはもうね、あれですよ。望めないですから、現代において。まこちゃん、そんなこと。そうですよ。そうそう。感じが違うよ。難しいですね。なんかね、まあ、とにかくまあ、そういう風な人でもない限り、そんなね、純真な女の子がね、純粋な。はい。そう、もう日本にね、はい、もう、絶滅してますよね、きっと。そうですね。いや、田舎にありそうですけど。田舎山形とか。田舎田舎の方がいなす、ああ、そうですかね。まあ、先生、おしゃれなことわかります。ああ、そうか。まあ、遊ぶ場所がないんで。田舎の、意外とね、都会のこの問題。初婚年齢が低いっていうのは言いますね。そうですね。まあ、それは初度で結婚するんじゃないですか、だから。まあまあ、そうですね。ただ、高校の時に、から付き合ってるような人と結婚するんですよね。そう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 。大学行くような子は、まあ、多分もう、地元には戻らない。そうそう。だからもう、皿じゃない状態で、上京します。だからもういないんです。だから田舎の子って言っても無理なんですよ。そうですね。そうです。はい。はい。30年前の続きですけど、女の子かなのために、ネットがなかったので、はい、テレビでおしゃれな店が出たら、テレビ局に電話して場所聞いていた。すごい。すごいな。やる気があるぞ。30年前。30年前に、今行くのかそれをね、やってテレビ局に電話したことついてたんですか。で、テレビ局も教えてたんですね。ここはあれですかとか。まあでも、確かに。そうです、そうです。だって、その映像でね、出て、で料理も女のが出て、そうですよ、ね。なりますから。そうです、そうです。今ネットで全部ね、調べられますけど。いや、面白いですね。まあ、いろんな世代の人が、ね、来てくれてるんですけど、なかなかそういう勉強になりますね、こういうね。いや、まあでもね、はい、そうやってみんな必死でね、まあ、30年前のその方は、やってたんですよね、その必死でもデートの今週末のもう場所ないねんって、どこにしたらいいねんって言って、これでやってるんですから。なんで、わーかっこいいとか言われるんですよね。うん、最新みたいな。すごいこんなお店で、ラウリーとか。とか言って、ラウリー、こんなラウリー店に、とか言うてね。まあそういうことなんですよね、うん、きっと、ね。まあでも、こういうことできる人はスマートなんですよ。そうそうそう、そうですよね。終始ね。でも、どんなメニューがあるかっていうのも、もう全部知ってる。もうこの段階で分かってるわけで、店に電話してメニューを聞いてる。なんならコースのね、予約をしてるからね。そうですね。行き当たりばったりでね、探すっちゃもなかなか大変ですから。大変ですからね、なかなかね。で、席が空いてなくて。あ、だ
かそういうのもダメなんでしょうね、きっと。そうでしょうね。席が空いてないやんとか言うて、あそこちょっと良さそうだから行ってみようよって言ったら、もう席が空いてなくて、で違うとこ探して、これもたらい回しになっちゃって、もうくたくたになってね。で、それで。私帰るとか言っちゃう。それが、ね、怒るっていうことは、きっとその女性は、その男のことが、大して好きじゃなかったんだろうなと思うんですよ。ご飯係ってことでしょ。いや、それで怒ったとしたらですよ。昔で言うと、メッシー君の。だって別にそんな男の人が絶対に決めなあかんなんて決まりはないっていうわけですから。私ここがいいっていうのね、そこで言ったら。そう。で、その男のせいにね、がっかりしてないで、自分も決めてきてないわけなんですよ。そうですね。そう、自分、そんなにそこに来て、自分で予約しろよって思うんですよね。そうですね。はい。だから、あるいはここに行きたいから予約しといてぐらいは言うてもいいかもしれないですけど。そう。そうなんですよ。で、良さもわかるし。で、まあ女の方も、そういうわがままが言えるようなね、ジームスでやるかどうかっていうのを、今一度鏡とか見てね、自分で。そう。まあ女性もね、自分の価値を見直す。見えるかなとかあるじゃないですか。ありがとうございます。なので、まあ、それも大事なこと、我を知るっていうのを知った方がいいですね。はい。お互いに。はい。はい。はい、はい、そろそろちょっと時間がね、押してきましたので、あれですけども、こんな感じで、はい、視聴者さんが入りやすい雑談枠っていうのを、ちょっとやっていこうかなと思いまして、まあ、ちょうどいいネタとしてね、カエル化現象ありましたんで、今回取りやすかったました。またちょっとね、今度、土曜日、配信ありますが、その時もちょっと似たような、もしあれば、ちょっと探してこようかなと思いますので、ということで、ちょっとね、時間をしちゃいましたので、本日はこの辺で、もう少しネタはあったかもしれないですけど、先生的に。このカエル組は何の関係もなかったんですよ。カエル化現象のカエル。だから私このカエルについて語るのかなと思ったんですよ。どうせカエルの写真使うのかわいいもんね。かわいいもんね。こういうカエルがいましてね、みたいな。そういう解説じゃなかった。グミガエルっていう普通に言うタイプで、調べてみてください。非常に可愛い。一口サイズですね。そうです。きっとね。普通に教えてくれました。なるほど。連日に店まで行って確認してから当日に言いました。すごいですね。そうですね。皆さんありがとうね。ありがとうございます。はい、ということで、次は土曜日の夜、多分9時、10時ぐらいに配信できるように頑張りますので。頑張ります。で、今日ね、新しいパソコンが、届きます。もう、カチカチのやつじゃなくなるんですね、ついに。ちょっとね、配信がガチガチ切れる時あったんですけど、それが、改善される可能性が、可能性ですか？まだわかんない。はい。カイトさんは、なので、新しいパソコンの、設定前だから、まだちょっと設定は多分明日以降にやりますんで、今日はまた違う、その今使ってます。お疲れ様でした。とても楽しませてもらいました。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。それではまた、皆さん次回お会いしましょう。先生、今週もありがとうございました。ありがとうございました。はい。それでは皆さんお疲れ様でした。ありがとうございます。また会いましょう。ありがとうございました。さよなら。